なお、津山車両基地到着後は1号車後ろ寄りのドアから降車していただきます。安全のためゆっくりと順番に降車していただきますので、何卒よろしくお願いいたします。ドアを閉めさせていただきます。ドアが閉まります。ご注意ください。重ねてお客様にご案内いたします。入区乗車体験中には安全確保のため、窓から手や顔を絶対に出さないようお願いいたします。万が一危険と判断した場合には体験を中止させていただきます。何卒ご協力をお願いいたします。
お客様にご案内いたします。本日はご乗車いただきまして誠にありがとうございました。ただいま津山学びの鉄道館に到着いたしました。1号車後ろ寄りの扉から順番に降車していただきます。ただいま準備中でございますので今しばらくお待ちください。